召喚に応じて参上した。我が名はヘファイスティオン。おい、どういうことだ。なぜ私が覚えてる。お前は。ああ、そうか。そういうことか。何、ちょっと変わったクラスの影響だと思ってくれ。私はヘファイスティオンの偽物のようなものでね。クラスはプリテンダーだが、お前が構わなければフェイカーと呼んでほしい。霊気再臨か、懐かしいな。おっと、今のは聞き流しておけ。お前には話す気のない思い出だ。もともと私は魔術師として育てられたものでな、この姿にはそれなりのこだわりがある。なんだ、魔術を教わりたいって。やめとけやめとけ、お前向きじゃないさ。この鎧は。そうか、私の霊気の底にはこれも埋まっていたのか。神に仕える戦士としての鎧だよ。結局これを着て戦ったことはほとんどなかったが。ああ、この限界ではお前のために戦ってやろう。プリテンダーとしての霊気の完成感、これは生前の私とは少し違う。だがだからこその充実もある。ここに至らせてくれたお前には報いてやろう。覚悟しておくんだな。何、私がアレキサンダーに似てるだって。ああ、そうだろうな。ヘファイスティオンには彼もまたイスカンダルなのだからという伝説があるぐらいだ。まあ私の場合はもっと違う事情があるが。召喚された際にも話したが、私は本物のヘファイスティオンではない。このクラスになった理由だろうが、兄の名前を借りていただけの偽物だ。いずれは話すこともあるだろうがね。そろそろちゃんと話しておこうか。私はイスカンダルの影武者でね。魔術的な影武者だから性別は問題じゃなかった。ヘファイスティオンの名前も借り物。本来は名前も持たない誰でもない人間さ。告白しよう。実は私は以前の召喚のことを覚えているんだ。次の召喚でもそうなるとは限らないが、結果として見つめ直したこともある。ああ、誰でもない私だからこそできたこともあったらしいと、ほんの少しだけ自分を誇らしく思えたんだよ。お前や心臓のない男に出会ってね。よし、お前の覚悟は見えた。だったら一緒に来い。お前とならあの裏切り者どもをぶん殴ってやるのも面白そうだ。